はい、皆さんこんにちは、ワナリガルビッシュです。では今回は This is a Police 11月27日プレイしていきたいと思います。今回は早速ですね、いつもなんかちょっとしたストーリーが入ってたと思うんですけど、今回はいきなり警察署の仕事に入りそうです。ベルモント、今日は二日酔い、まともな仕事ができなさそう。まあしょうがないよな、二日酔いだと事故を起こすんで。いや、ベルモントさんさ、君もかいと。まあしょうがないよな。アーロノビッチ、今日はハル・ロドランドンの葬儀があります。優秀だった警官仲間をぜひ見送りたい。数時間抜けてもいいか。まあ数時間ならいいよ。いや、5人でやるのか、結構厳しいな。警棒は基本全員持たせていいんじゃないのって感じはするけどね。なんで、いや、今日は警官を、事件の捜査には当てられないよ。人数少ないもん。いや、2人前回最後ミッションで失ったのは痛いよな。フライへの支払い。そうだ、前回なんか、2万ドル払えとかいう話がありましたね。シャーブッドに FBI を近づかせないためには、フライに毎週2万ドルを支払う必要がある。1回目の支払いはあさって、今すぐ金を節約し始めた方がいいと。まあそうだね、まあ、どうやってまた金をかき集めていくかという、そういう話になりそうだな。シャーブッドの市民が個人的なお願いをしてくることがある。もちろんこのようなリクエストに対する対応は非公式に行われなければならないが、それによって金を稼げる場合もある。そうですか、これですね、まさに。シカモア・ストリート、エブリン・ガズマンが持っている昔のコインのコレクションをどうしても手に入れたい。かなり気前のいいオファーを何度か申し出たが、あのばあさんはどうしても手放してくれない。何でも死んだ亭主の唯一の形見だから、いくら金を積まれても手放す気はないんだそうだ。ばあさんが死ねばコインは権利に回され手に入れるチャンスは二度と巡ってこないだろう。というわけで、なんとか別の方で手に入れたいんだ。警官を一人ばあさんのもとに送り込んで、犯罪捜査に関係する証拠品として FBI に押収される可能性があると伝えるんだ。そうすればきっと売る気になるだろう。何も騙し取ろうってわけじゃない。正当な金額を払うつもりなんだから。そういうこと？じゃあさ、交渉能力が長けてる人間を活かせたいよね。ムジカ。ローゼンクランツ。ムジカだな。金を巻き上げてきてくれ。いやー、ランドンにアーロノビッチ厳しいよな。あんたは惨めなゲス野郎と。まあ犠牲者出ちゃいましたからね。バージル・デイトンはよくあんたの話をしていた。でももうそれもできない。あんたに殺されたから。あんたがアホみたいな指示を出したせいで彼は死ぬことになった。いやー、そうだけどさ、結構突進したよね。ふう、なんとかね、対応していかないといけないな。バージルは息子がいつかこの最悪の街から出ていけるようにちゃんとした教育を受けさせたいと言っていた。でも夫がいなくなった今、あんたに息子の大学費用を払ってもらうしかない。今すぐ2000ドルよこしなさいと。いや、これは無理よ。金はあげられないよ。だって別にさ、悪いことしたわけじゃないからね。まあ確かに死んでしまったのは申し訳ないけど。さあ、人質事件ですね。シャープット銀行。銀行の職員が上司を人質に取った。給料上げてもらえなかったことが原因だ。いや、そこまでやるかな。これはじゃあマスタードに。いやー、警官が少ないね、今日は。誤報には絶対警官を出したくないね、こうなってくると。ちなみに今日ちょっと微熱があって体調が若干悪いんで、もしかしたらね、お聞き苦しい点もあるかもしれないんですが、ご了承くださいと。
嘘は苦手ですが FBI や連続殺人犯、恐ろしい呪いなどの単語を並べ立てました。おばあさんは心臓発作を起こしそうなくらいびっくりしていました。 OK だ。1000ドル、まあ、1000ドルって、まあ、これ仮にアメリカドルとした場合っていうのは10万円ですからね。まあ、1ドル100円の計算ですけど。ベルモント、いい式でした。よし、戻ってきたね、ベルモントが。さらにアールノビッチも戻ってきた。これでなんとか任務がこなせそうですね。シャープト銀行です。スマートな服に身を包んだ若い男が上司の喉にハサミを突きつけている。他の誰よりも頑張ってきたんだ、給料を上げてくれ。まあ、僕はね、給料はそんなにいらない派なんですよね。どっちかっていうと時間が欲しいぐらい。威嚇射撃をしましょう。マスターとの射撃能力なら可能だろう。市民が死亡した、マジか、判断を間違ったか。不法集会、無神論者の団体が教会の閉鎖を求めて大声で叫んでいる。7役も必要なの、マジかよ、これも厳しいな。とりあえず狙撃隊員を送って、アーロノビッチ、ムジカ、ムラディア、いや、市民に一人死亡者が出るとね、あの最後の報酬が減っちゃうんでね。レイプ、ロジャー・リン・ニントンのガソリンスタンド。若い女性が車にガソリンを入れた後で家に財布を忘れてきたことに気づいた。そのことを知ったガソリンスタンドの店員が代金の代わりにしゃべることを要求している。マジか、このガソリンスタンドの店員なかなかどうしてぶっ飛んでるな。まあここはどうする、550でしょ。マスタード一人はちょっと危ないから、ローゼンクランツにベルモントを送ろう。ベルモントがちょっと先に酔っ払ってる感があるのが否めないけど、不法集会の方ですね。抗議者たちが宗教悪、闇のモンスターだらけだと叫んでいる。集団の一番前には角縁の眼鏡をかけた女がいて、手にチャールズ・ダーウィンの著者である死の起源を掲げている。何なんだろうな。どうするかな。群衆を落ち着かせる、威嚇射撃をする、神こそ光、闇ではない。なるほど、まあ、ここは一旦アールノビッチで群衆を落ち着かせよう。 OK だ、市民無事。フロムドナフェリー、なんだろう。今日偶然にも悪質な犯罪を目撃してしまいました。罪もない人たちの命が危険にさらされたんです。でもあなたとところの警官たちの仕事ぶりには感心した。警察はサボってばかりでちっとも仕事をしないってみんな文句を言ってますけど、今日の出来事ですっかり見方が変わりました。シャーブートの警官たちはみんな真のプロ。私自身子供が4人いますが、あの子たちに万が一があったらもう来ていられません。だから警察の皆さんには本当に感謝していて、何かの形で恩返ししたいと思っています。私は清掃の仕事をしていますので、清掃して差し上げることもできます。大事なものには一切手を触れずに隅々までピカピカにしますと。いや、危険だよな。まあでもせっかくの行為だからね。本来警察署の中にこういうわけのわからない業者を入れていいのかっていう話はありますけど、何かのトラップじゃなければいいな。レイプですね。ガソリンスタンドの店員が女性の手をホースで縛り、マジか。地面にひざまずかせている。そしてズボンのボタンを外しながら、ちょっとでも動いたら喉にガソリンを流し込んで火をつけてやると脅している。大きなナイフでレイプ犯を刺すか、レイプ犯に忍び寄るか、テーザー銃でレイプ犯を撃つか。まあ、テーザー銃でレイプ犯を撃とう。ここはベルモントが何も持ってない。そうか、ベルモントは今日葬式に行ってたから装備がないんだ。まあ、ただなんとかなりましたね。今日もミッションがあるかどうかだよな。ミッションがあると結構死亡者が出る可能性があるんで、ゆすりです。酒に酔った作業員がバスを待つ人々からバス料金を巻き上げようとしている。小さい事件だな。これはクリムジー、お前一人で行ってこい。
バスの停留所ですね。ずんぐりした頭が大きい作業員が金を動かせクソ女と言いながら背の高い女性の財布を奪おうとしている。まあ警棒を使う。落ち着かないとぶちのめすと男を脅す。作業員を拘束する。まあここはパワーのあるクリムジーで作業員を拘束しよう。さすがだなクリムジー。津川さんに似てるんですよね先日。まあちょっと亡くなられましたけど。殺人未遂です。男が女をナンパしようとした。振られた男はそのまま女の後をつけると彼女の自宅の窓から火炎瓶を投げ込んだ。やりすぎだろう。どうしようかな。じゃあこれマスタード、射撃のマスタードと、あとはパワー系のキャラ欲しいよな。そうなるとクリムジーか。クリムジーだな。ナンパはね、大学生の頃にね、まあちょっとだけかじったぐらいですね。ほとんどってか全く成功しませんでしたね、僕程度のレベルでは。さあ時間が23時になろうかというところで、今日はミッション系のイベントは起きてないんで、まあ、なんとかやり過ごせそうな感じかな。殺人未遂です。1階の割れた窓から炎が吹き出ている。外には1人の男がいて自分の仕事ぶりに感心した様子で眺めている。容疑者に忍び寄る。降伏するよう容疑者に言う。テーザー銃で撃つ。テーザー銃で撃とう。早速警官はテーザー銃で容疑者を気絶させた。炎に包まれた窓の向こうからは女性の悲鳴が聞こえる。入り口のドアもまた炎に包まれている。建物に駆け寄るか、消防車の到着を待つか、家の周りをぐるっと回るか。まあとりあえず回ろうよ。よし、無事だったね。警官は裏庭から侵入して女性を救ったと。ナイスグッジョブですね津川さん。そしたら津川さんはステルス系のスキルをつけよう。シャドウ、敵に近づけることなく目の前で移動したりアクションを1回行うことができる。これ大きいよね。あとカメレオン、小さな面積のものの後ろでも上手に隠れることができますと。これで今日の任務は終わりかな。おっとまだだ。結婚式と葬式。ペイジーサラザー、人生で一番幸せなはずだった日に悪夢に見舞われました。結婚した途端に未亡人になってしまったんです。夫のカリムは若くはありませんが立派な男性でした。元警官だったんです。私たちは結婚パーティーで素晴らしい時間を過ごしていました。そして新郎新婦のダンスの時間になりました。部屋の真ん中で踊っていたら急にカリムの心臓が止まってしまった。彼は床に倒れすぐに息をしなくなりました。私の腕の中で息を引き取ったんです。カリムは陽気な人でした。だから用意されたたくさんのご馳走や酒を無駄にしたらきっと悲しむでしょう。警察時代の話をよくしてくれたんです。仕事が忙しくてお昼を食べる暇さえろくになかったと。それで私は思いました。ご馳走を警官たちに振る舞えば彼もきっと喜んでくれるって。どうかここへ来てご馳走を署に持って帰ってください。皆さんがお腹いっぱい美味しいものを食べてしばし悩みを忘れてくれれば嬉しい。いやすごいだこれ。こんな考えできる。ペイジーサラザーさん、いやその行為ぜひ受けましょう。ひき逃げ事件だな。これ最後の事件になりそうですね今日の。酒に酔った2人の男が乗ったオートバイがゆっくりと道を渡っていた体の不自由な人を誤って跳ねてしまった。バイクのうち1台が転倒、乗っていた男は死亡。もう1人の男は逮捕を恐れて逃げようとしている。どうしようかな。逃げようとしてるってこと、銃は持っていきたいよな。そうすると銃、いやムラディアンとか話にならないかな。ディボール、それにローゼンクランツ、ベルモント、ムシカ。これ最後の事件だと思うんで贅沢に送りましょう。そう考えたらアーロノビッチとムラディアンも送っておいて経験値稼いでもよかったかもしれませんね。まあただ使えば使うほど体力が減ってしまうっていうねデメリットもあるんで。パトカーがオートバイに追いついた。オートバイに乗っているのはスキンヘッドのところでバイク用のゴーグルをしている。これアメリカンですね。オートバイに飛び乗る。サイレンを鳴らせる。男に止まれという、まあ、まずは止まれだよね。無視か。止まれと言ってくれ。男は警察の言葉を無視、バイクの運転を続けた。オートバイのタイヤを撃ち抜こうと思ったけど誰も何も持ってない。今日は銃を。発砲能力の高いベルモントだな。それだったらでも。5-11 complete.
よし、大丈夫だね。ちなみに僕もね、中型の二輪免許は持ってるんですけどね、結局バイクを持っていないっていう。ベルモントどうする？発砲能力が高いんで、今度はじゃあステルスで。いいね、サイレンサー本当にありがたいよ。音を立てずに最初の一発を撃つことができると。ムジカ、ムジカはどうする？ステルス、シャドウ、シャドウも使えそうなんですよね。カメレオンとシャドウって結構セットで手に入ること多いな。お、ディボールは帰ったか。まあもう今日はミッション終わったんで全然帰ってもらって構わないんですけどね。さあ、2万ドル毎週貯めていくってなると結構金が必要だな。ある程度まとまった金を何個かゲットしていかないときついですよね。犯人が1人死んで4人マイナス4か。プルタブが31あるんだったら警官雇いたいな。誰を雇うか。そしたらロツヘチカかマグアイア。マグアイア能力高いよね、これ見ると。なんで15なんだろう。なんか問題ありそうだな、こいつ。危険な香りしかしないな。どうするか。マグアイアで行く？マグアイアで行こう。で、16あるから、次回また1人雇えるように頑張りましょうか。アイテムもちょっと揃えていきたいよな。明日のシフト、ホッシズ。あ、そうか、千の男。あと、マスタードも元気だね。マグアイアも、ちょっと、どんなもんか勤務見てみたいね。疲れてるやつは置いていくしかないからな。あれ、なんかすげえ、みんな元気じゃん。ペンキンはいいでしょ？ 14 人も警官出す必要がある？そしたらマグアイアは休ませよう。で、あとは、毎日働くの嫌だとか言い出しそうなんで、マスタードも休ませよ。ムージカも結構頑張ったから休ませよ。黒沢、お前は働いてもらう。まあ、こんなもんかな。11人体制がどうかな。ベルモントも休ませる？いや、ベルモントはな、休んだばっかだからな。クリムジー休ませよ、じゃあ。で、10人体制で行こう。金の話じゃないだろうな。Hello? Yeah, I'm listening. It's me. I'm listening, Lily. I decided that I wanted to talk about... リリーっていうのはこのシャープウッドの保安官ですね。About the woman with the coins. Lily, do you realize that you're calling me in the middle of the night? It was wrong, Jack, what you did. I'm not trying to exaggerate. It's not the worst thing you could... I don't want to compare it with... I want to tell you that I think it was wrong, and I think that you yourself understand that it was wrong. Am I wrong? Lily, go to sleep. Jack, I want to... Just want to make sure that we're seeing eye to eye on this. That we're on the same team, you know?It's important to me. For a cop, nothing's more important than a good night's sleep. You can trust me on that. It seems I'm more like a nanny than a cop. And I'm all cop. はい、というわけで、11月27日プレイを終えましたと。まあ、金の話っていうところで言うとね、仮想通貨がもうボロボロですね、僕は。買った時から仮想通貨の総資産は3分の1になりました。なんで、ちょっともう仮想通貨はね、もうこのまま冬眠させて、再び株の方に戻ろうかなと思ってます。という雑談を最後にして、今回はこれで終わりにしたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひ、チャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。